まず私の方からは2点です。第1点は、EPAWT を推進本部を省内に設置をしたというご報告であります。経済連携協定 EPA 交渉、それから WTO ドーハラウンド交渉などについて、政治主導で物事を動かしていくために省内に EPAWT を推進本部を設置することにいたしました。第1回会合を本日開催する予定であります。いろいろお話を聞いておりましても、どちらかというと、具体的な問題を各省庁あるいは各部局担当者レベルで積み上げて問題を解決していくという、そういう手法が取られておりますけれども、もちろんそういう手法を 100% 否定するつもりはありませんけれども、やはり政治主導で、やっていかないと前には進まない。日本のこの特に EPA に関するあるいは FTA に対する取り組みの遅れというものは、非常に目立つわけでありますので、省内でまずそういう組織を作ることを決定をいたしました。合わせて今日、閣僚懇で、閣僚懇の中身を話しちゃいけないと言われているので、こういうことをしかし言わないと何も言えないもんですから、その場でですね、本来こういう問題は4省庁で進めてきたわけです。外務省と財務省、それから農林水産省と経済産業省、この4大臣からなる委員会、閣僚委員会ですね、を設置をして、具体的な運営はこれから話し合うんですが、月に1回程度集まってですね、進捗状況をお互い検証していこうと、こういうふうにお話をさせていただきました。その場で、そのことについて異論は出ておりませんので、近々そういったことを官房長官に申し入れて、委員会を設置したいというふうに考えております。これが1点です。それから第2点目は政務三役会議のご報告ということですが、細かいことを除きまして、西村政務官がパリに出張いたしまして、国際連帯税についての国際会議に出席をしてまいりました。この国際連帯税というのは民主党の従来からの主張でもありですね、これを何に使うかということはまた別途あるわけですけれども、例えば今日も NGO の皆さんと温暖化の問題で議論しましたが、温暖化の問題に使うべきだという意見もあります。あるいは ODA、途上国貧困の問題に使うべきだという意見もあります。その辺も含めてのことにはなりますが、国際連帯税についてすでに税調には提起をしてありますが、これは外務省としての重点事項としてしっかりとやっていこうと、こういうふうに確認をさせていただいたところでございます。以上、私から2点ご報告したいと思います。以上です。毎日新聞の須藤と申します。2点あるんですが、1点ずつお聞きしてもよろしいですかね。1点目は普天間の問題なんですけれども、先日岡田大臣は県内移設が望ましいということをおっしゃったと思うんですが、それとの関係で鳩山総理がですね、衆院選中にですね、沖縄で県外移設、最低でも県外移設という形で言及しているんですが、そうなりますとですね、国民というか沖縄も含めてですね、国民に対してどういうふうにそのことをこう説明していくのかというのを1点お聞きしたいと思います。いろいろ選挙期間中マニフェストには県外とか国外という表現はないんですけれども、発言としては当時の鳩山代表の発言があるということは私も十分認識をしております。もちろん、選挙期間中の発言を 100% 実現しなければならないのかといえば、多くの国民の皆さんが必ずしもそうではないというふうにお答えになるというふうに思います。いずれにしても重要なことは、我々は沖縄の負担をなるべく軽減したいという思いで今やっているわけですから、
まあ、その我々の努力というものを、まあ、これからさらにしっかりやることで、まあ、最終的に多くの国民の沖縄の皆さんのご理解納得を得ていくということだと思います。合わせて、まあ、この問題を先週申し上げたときにも強調したわけですが、それじゃ移転が遅れていいのかというと、それはまた現在のですね、普天間の状況が続くということになるわけで、それを何とかしたいということが議論のスタートですから、いたずらにそれが遅れるような、まあ、そういうゼロベースでの検討というのは私は避けるべきだということで、まあ、先週申し上げたところであります。すみません、2点目で申し訳ないんですが、今日は核安全保障局のダガスティーノ局長という方が来られてですね、で我々に対してですね、12月まあ、オバマさんが来年2月に開くと言っている核サミットの件について、まあ、12月に日本で開きたいというか開くますというふうにおっしゃったんですけど、まあ、この日本で開くことについてですね、その位置づけというか開くという前提で、まあ、位置づけというかですね、目指すところというか意義づけをちょっとお答えいただければと思うんですが、何を開くんですか？核セキュリティサミットを来年2月にワシントンで開くことになっていると思うんですが、はい、その準備会合を12月に日本で開くということなんです。その話は私は初めて聞きましたけれども、まあ、いずれにしろ準備会合ですから、そのこととサミットそのものは位置づけは全く違うと思います。EKWTO 推進本部では民主党のマニフェストで掲げていた日米の FTA についても議論を作るのかどうかという点と、まあ、先ほど大臣おっしゃったように日本は APO を非常に遅れています。この原因について、まあ、よくは農林水産物が障害になっているなどと言われておりますが、大臣はこの遅れの原因についてどう分析されておりますでしょうか？まあ、この本部で何を議論するかということは、まあ、これから本部を設置した後のことですけれども、当面議論すべきはすでに現在交渉が始まっていて、それが遅延しているものについて交渉を前進させるための議論を行っていきたいというふうに思います。もちろん将来的に、じゃあ戦略的に日本としてこの EPA をどこに重点を置いて結んでいくことが望ましいのかというようなことも課題としてはあると思いますけれども、今すぐそういう議論をするという予定はございません。まあ、遅れている理由はいろいろあると思います。まあ、どこがというよりも、まあ、私はやはり今への交渉のスタイルがどうしても積み上げ方式になって、そして、まあ、現場の担当者になれば EPA を進めることの意義というよりはやっぱり目の前の利害関係ということにとらわれがちで、やっぱり EPA を推し進めることが日本の国益にかなうという、まあ、そういうメッセージが十分に共有されていなかったことが原因ではないかと、まあ、そういうふうに思います。もうすでに EPA 締結しているレガンのにすぐ近くの国でまたゼロベースで議論するとかですね、まあ、そういうことは私はあってはならないことだと思いますし、まあ、様々な、なんて言いますか、もちろん真実は細部に当たるということもありますから、細部も大事なんですけれども、大きな EPA を推進するという、まあ、そういう基本的な方向性が十分に浸透するように進めていきたいというふうに思います。すみません、時事通信水島です。今日ですね、北沢防衛大臣がインド洋の給油を行っている補給艦を、ソマリアの海賊対策に転用することを検討しているということをですね、表明されたんですが、これ政府内でどの程度具体的に検討されているのかということと、それからソマリアの海賊対策というのは、まあ、国際貢献という意味もありますが、日本の、まあ、船舶を守るというのが主目的であって、まあ、こういうようなことが国際的にどの程度評価されると大臣お考えになっているんでしょうか？ちょっと後半は私はよく理解ができなかったんですが、どういう意味ですか？つまりアフガニスタンでアメリカは、まあ、支援を上積みを求めているんだと思うんですが、まあ、それに代わるものとしてソマリアに、転用するということが何か意味があるのかどうか、
変わるものという位置づけは特にないんだと思います。インド洋への補給艦の問題とソマリア沖の問題は別の問題、まあ、そういうふうに理解をしています。国際的に評価されるかどうかということについては別に日本の艦船に補給するわけではありませんので、それはもうすでにやっていることですから現在でもですね、まあ、いろんな国に補給するということを想定しておそらく防衛大臣は考えておられるんだろうと、まあ、そういうふうに思います。まあ、国際貢献として一つの在り方であるというふうには思いますし、私自身もまあそういう検討を防衛省で行っているということは承知をしておりますが、まだそれが、まあ、法律改正その他も必要になることだと思いますし、現実のニーズとかですね、必要性について、まとまった説明を受けておりませんので、まあ、私自身がコメントすることは控えたいと、話は承知をしております。再び普天間についてお聞きしたいんですけれども、先週金曜日に大臣は記者会見で県外というのは事実上選択肢として考えられないというふうにおっしゃったんですけれども、なぜ金曜日、はい、なぜ金曜日のタイミングでおっしゃったのか、例えばこれまでアメリカ政府とともに過去のいろんな今の合意に至った経緯を検証されてきたわけで、そういうものを受けてのものなのか、あるいは来日時にゲーツ国防長官は北沢大臣との会見で普天間がなくなったらグアム移転もなくなるし兵力削減もなくなると、そういったことををその表の発言以外でかなり大臣としてアメリカ側の決意をメッセージとして受け取ったからなのか、どうして金曜日だったのかお聞きしたかったいいと思います。どうして今のタイミングだったか、まあ、別に理由はありません。ただまあ金がねですね、考えてきて、今具体的に県外で、ここが可能性あるということが あるわけではありません。そういう中で、まあ、白紙でこれから議論するということであってはですね、これは時間がかかることは間違いありません。それから、まあ、過去に検証されたものを今再度検証しているんだということはかなり前からご説明してきました。まあ、勘のいい人ならその時に県外はないんだなということをもうすでにお気づきになっておられたんじゃないかと思います。私間接的に実はそういうことは前から言ってきたわけです。ただそれを明らかに県外はないという私の考え方をたまたま申し上げたのが金曜日ということで、まあ、大臣になってからいろんな可能性を自分なりに頭の整理をしてきてですね、そして過去にその検討されたプランというものを一つ見ていく中で、まあ、県外というのは、まあ、時間が例えば長期間3年とか5年与えられるなら別ですけれども、変えられた期間の中で答えを出さなきゃいけないとすれば、変えられた期間の中で答えを出さなきゃいけないという理由は、まあ、日米の合意があるということと、もう一つは沖縄の普天間を早くこの問題を解決しなければいけない、それが沖縄のためでもあると、まあ、そういう観点から見ればですね、県外はないということ、タイミングでやっぱり申し上げるべきだと思いました。あまり引き延ばすことは良くないというふうに考えました。すいません関連なんですが、今のお話ですと、その過去のいろんな経緯ですとか過去に検討されたものですとか、そういうものをいろいろ、まあ、検討されたとおっしゃいましたけれども、アメリカ側からのメッセージというのは何か影響はあったんでしょうか。まあ、アメリカのゲーツ国防長官がいろいろお話になりましたが、それは私の想定の中の話です。引き続き普天間についてお伺いします。今日北沢防衛大臣が閣議後にその現在の日米合意それをのままで、それをそのまま履行したとしても、民主党がこれまで言ってたような県外国外を目指すというその方針に変わりないというか整合性があるというふうにおっしゃっていたんですけれども、岡田大臣も同じようにお考えでしょうか。まあ、これはなかなか難しい話だと思いますね。まあ、数年前ならそういうことは言えたと思います。まあ、岩国に移すとかグアムに移すとか、まあ、そういうことが決まった段階で、これは一部は県外一部は国外ということが実現したということは言えると思います。ただ、まあ、まあ我々がいろいろ言ってきたのは、そういう現在の
パッケージがきちんとできて発表された後も行ってきてますので、まあ、そういう意味ではですね、論理的に言うと、まあ、ちょっと苦しいところがあるかなというふうには思っています。ただ、まあ、北澤さんをおっしゃりたかったのは、まあ、県外国外と、まあ、言ってきたけど、まあ、今のパッケージの中にもグアム移転とか、あるいは岩国その他に移転するという中身が含まれていることを思い出してくださいと、まあ、そういう趣旨でおっしゃったんだと思います。共同通信の上石からです。普天間引き続きお願いします。今大臣のおっしゃられてたその、普天間を一刻も早く移設しなければいけない、そのために県内移設だというこの論理というのはですね、実は自民党政権がずっと言ってきたことではないかと思います。というのは、この95年以降ですね、ずっと、県外を求める声が沖縄などから出ても県内という自民党の政権が一貫して言ってきたのが普天間の危険状況だったと思うんですけれども、そうすると今回民主党政権になってですね、同じ論理で、まあ、県内移設ということになると、そう沖縄の人たちにとってですね、政権交代した意味をどのように受け止めればいいのかというところが非常に気になるんですけれども、その点についてどうでしょうか。まあ、それは全然違うわけで、まあ、白紙で議論する場合とすでに合意があって、その上で、短い期間で答えを出さなきゃいけないというのは全く違う状況だというふうに思います。白紙で議論できるなら我々だって県外の議論したいですよ。それはだけどもうここまで来てる話ですから、それは白紙で議論していた数年前の状況とは全く違うということです。すみません、関連で申し訳ないです。先週それでその嘉手納ということも言われましたけれども、これももうずっと議論されている話で、地元三市長の拒否の姿勢が固くなであり、さらにアメリカも明確に拒否していると。で、先ほども、大臣は、これまでの発言を聞けば勘のいい人なら、まあ、県外はもうないということは分かっていたのではないかと言われましたけれども、そういう話を想定するとですね、まあ、勘がいいか悪いかは別にしてもう辺野古しかないんではないかという声も出ているんですけれども、その点についてはどうでしょうか。まあ、それもあるから今検証しているわけです。まあ、北澤さんはもう検証終わったと防衛省は言われるんで、それなら私は防衛省からもぜひね、話を聞かせていただきたいというふうに思うんですが、私はまだ検証をしている外務省としては最中ですし、まあ、アメリカ側からも意見を聞きたいというふうに思っているわけです。まあ、カデナがないというのは、まあ、地元の反対というのは一つの大きな要素であることは間違いありません。しかしその他のことについては私は必ずしも納得をしておりません。だからそういうことをもう少し詰めたいと。例えば緊急時において非常に、まあ、運用が難しくなるという、まあ、主張がありますけれども、まあ、本当にそうなのかということはもう少し具体的に議論しなければならないというふうに思っておりますし、海兵隊と米軍、空軍は一緒に同居することはいかがかという話も、まあ、ありますけれども、まあ、それはどこまで受任できない話なのか、まあ、それから、まあ、ヘリコプターとそれから、まあ、飛行機が同居するのはいかがかと、そういう前例はありますから、まあ、なんと言いますか、もう少しちょっときちんと詰めたいというのは私の思いです。もし先生お勧めになったのならぜひ教えていただきたいと思います。毎日新聞の野口ですが、また普天間、普天間でなんですが、先週の金曜日に大臣のお考えとして嘉手納統合だということをおっしゃったわけですけども、一つの考え方としてね、はい、まあ、そういう考えを表明したということで、まあ、今週になってまあ、時間が経ったわけですが、それに嘉手納統合というのに向けてその政府内で、まあ、考えをまとめるように今動いてらっしゃるのかどうかというのと、地元の説得を進めているのかどうかで、あとこの嘉手納統合という考えはいつぐらいからその大臣の、考えとして、進めていこうというふうにお考えになったのかお願いします。
まあ、いつからかというようなあの質問にはお答えする必要はないと思いますが、あの中身は今検証している最中です。私なりにいけるというふうに思えば、今はまだ候補に過ぎませんから、検証している最中ですから、カテナの方がいいというふうに考えれば、政府の中で、働きかけをしていきたいと、そういうふうに思います。そういう意味で前回私の考えではということで申し上げたところです。すみません、中国新聞の荒木と申しますけど、あの普天間の関連ですけど、米軍再編にはですね、あの普天間以外もありまして、あの神奈川県の厚木基地にありますあの空母艦載機部隊を山口県の岩国基地に移転させるという計画も入ってまして、それにはあの地元にはまだ根強い反対があります。あの民主党のマニフェストとか、連立政権の合意には見直しの方向と書いてありますが、あの岩国基地へのですね、移転についても見直しの方向になるのでしょうか。まあ、岩国基地の問題は先般平岡代議士がお見えになって、だいぶお話も聞かせていただきました。私も以前から岩国の現場も見た経験もありますし、まあ、何と言いますか、いろんなそういった基地の集約の問題がですね、まあ、どこまで市民にきちんと説明した上でやっているのかということは、私は非常に疑問に思います。岩国の場合には市役所建設途中であるにもかかわらず突然補助金が断ち切られて、まあ、いわば賛成しなければお金は出ないよと、補助金、その市役所の建設費は出ないよと、まあ、そういうやり方がなされたわけで、まあ、そういう意味ではこの日米合意って合意はしたものの、地元に対する説明とか説得とか、まあ、そういうことがなされないまま放置されて、でそれをまあ我々政権を交代した後ですね、まあ、そういったことについて今汗をかいていると、そういう状況ですね。岩国については今すぐという予定はありませんが、まあ、最終的にはきちんと説明をしてある程度ご納得いただくということは当然必要だと思います。沖縄の後に検証されるという、の後にというつもりはありませんけれども、申し訳ないが今そこまでなかなかすぐ手は回っていないというのが、まあ、実態ですね。共同通信社の西尾です。はい。ちょっとマイクをもうちょっと整備しないといけないんですか、これ。共同通信社の西尾でございます。先ほどですね、アメリカ側からも意見を聞きたいと、それから具体的に、議論をしなければならないというふうに大臣おっしゃいました。どういった機会に米側とこういったですね、かなり詰めた話ですね、これは米軍の運用に関わるような話ですし、でなんか電話でねやるとかいうことではないと思うんですけれども、どういう形でやるのでしょうか。まあ、すでに局長クラスではそういうことはある程度やってるんですけれども、まあ、もう少しレベルを上げるということも考えられると思います。いつどうやってということはお答えする必要はないと思います。もう一点、逆にですね、説明納得、岩国の件でですね、説明納得がなされていないということだったんですけれども、例えばその県外移設の話ですね、勘のいい方云々という話はありましたけれども、やはり選挙でね掲げたことについてできないこともあるというのはそれはあると思うんですけれども、それであればなぜできなくなったのかというようなことをきちんと説明するということが多分セットになっていると思うんですね。でそういったことをその沖縄のですね方々にすると、大臣自ら政治家として行うというお考えはあるんでしょうか。まあ、最終的な答えが決まる段階ではそういうことは必要になるでしょうね。ただ今抽象的に、いや県外はないんですということを言ってもそこで終わってしまいますから、最終的にこういうプランでいきたいと思うというときに、それは沖縄の皆さんのある程度の納得が必要であることは、それは当然だと思います。NHK の別府と申します。今検証中だということは理解しています。その上でこの段階でもってすでにこの問題について見直しの方向で臨んだのだ、あるいは臨んでいるのかと
ということで、という認識で大臣をお持ちなんでしょうか。また、彼ら一つの考え方として出てきている考え方なんですということですが、沖縄の人の負担の軽減という点で見た場合に変異薬案よりもどういう点でメリットがあるというふうに今の時点でお考えでしょうか。私は見直しという言葉は使っておりません。検証です。検証作業を行っているということです。カデナがなぜダメだったのか、そのことを検証して、そしてその上でカデナが案になるのかならないのかということをきちんと詰めたいと、まあ、私はカデナは案になると思っていますが、それはより詳細な検証が必要であるというのは私の先ほどの説明です。それからどういうメリットがあるかということは、まあ、これもこれから検証していくわけですが、少なくとも沖縄にある2つの大きな基地が1つになるということは私は大きなメリットだと思います。今の案ですと2つの基地が固定化することになりかねない、そういう問題があると思います。よろしいですか。テレビ朝日の神田といいますけど、今の普天間のことに関連してですね、かつて小泉政権の時に、ブッシュ政権の方がカデナの統合案を提起、日本側にしてきたことがですね、非公式にせよあって、その時に2度ほどそのアメリカ側はカデナでもいいよということを防衛当局と話し合っているという、まあ、記録があるわけですけれども、そのことをかなり含めて今大臣がおっしゃっているのは局長クラスで、詰めていると。アメリカ側もこういうことを言ってきているじゃないかと過去に、それについて、ピンと詰めたいというのはアメリカの経緯ももうすでに検証した上でこれから交渉しようということでよろしいでしょうか。まあ、かつてどちらが言ってきたかというのは、これはまあ闇の中に別に書いたものがおそらくあるわけではないと思いますので、ただまあカデナ統合ということが議論されたことがあるというのは事実ですね。しかしまあその時はそれよりも今の案がいいということになって、そして今の案が具体化してきたわけですから、まあ、その辺も、まあ、私としてはより検証したいとは思います。まあ、現在の案だって最初は沖合に浮かすという、まあ、こういう案だったと思います。それから丘の上に作るという案もありました。それが最終的には現在の埋め立てということになりました。その辺のこう経緯もですね、必ずしも私自身まだよくわからない、納得できないところもあります。当時中心にやっておられた方は、まあ、政治レベルを別にすると、まあ、防衛省で、長くやられた時間ですから、まあ、彼自身に、まあ、聞くべきなのかどうか分かりませんが、どうも私は流れがまだしっかりとは把握できておりませんので、もし北澤大臣が、まあ、防衛省の方でかつての検証をきちんとしたということであれば、そういうことも含めてぜひ聞かせていただきたいというふうに思っています。読売新聞の村尾と言います。普天間の話で関連ですけれども、キャンプシュアブ沿岸部かカデナ統合案2つにほぼ大臣絞り込まれてかと思われるんですけれども、でお聞きしている限りだとカデナの方に前向きではないかと排水させられるんですけれども、この検証作業がですね終わった結果、逆にカデナ案がダメだったという過去の理由とかですね、地元の反対とかにご納得されるのであれば現行のキャンプシュアブ案やむなしということもあり得るという認識でよろしいでしょうか。まあ、そういうご質問に、不用意に答えると、まあ、外務大臣容認と書かれてしまいますので見出しに、今のご質問にはお答えしません。テレビ朝日の新聞で先ほどの共同の西野さんの質問とちょっと重なってしまうん
ですけれども、一応オバマ大統領の来日が来月近づいておりまして、外務大臣としては、例えばクリントン長官と事前にもう一度会われるとかですね、何かこの普天間の関係での調整を事前にされるということでは一切ないというふうに考えてほしいんでしょうか。今おっしゃったのは、クリントンさんとの間でという意味ですか。現在では、現時点では何か予定しているということはありません。まだ人気があるという可能性もあります。いや、それは分かりません、先般どっかが報道されて、何か断られたとか、そういうふうに書いたところもあるんですが、相手も大変忙しく世界中回ってますので、日程が合わなきゃ会えないわけですから、そういうこともあるかと思います。ですから決まった段階でもしそういうことが決まれば、お話したいと思いますが、現時点では決まったものは何もありません。私も予算委員会とか国会を控えておりますので、なかなか隙間はそうはないというのが現実ですね。すいません、琉球新報の中山と申します。普天間の質問で、申し訳ないんですけれども、大臣先日、金曜日の会見で県外は難しいというふうにおっしゃったときに、これまで日米間で検討されてきた案の中から、移設先を考えると。で、今検証している最中で、これまで日米間で検討されてきた案というのは、そこには県外移設というふうな案はあったんでしょうか、なかったんでしょうか。大臣の把握しているものとしてはどういうふうな内容なんでしょうか。私の把握している限りは、もちろん岩国とかね、そういうものはあったとしてもですね、全体を、特に今の普天間基地をこう県外にという案は私はなかったと承知しています。私どもの取材では、北海道や九州に移転するというふうな話も検討されてたよというふうなものがですね、日米双方の交渉担当者への取材で明らかになっているんですけど、すでに報道もされているんですけれども、そのような、情報は把握されていないということです。それはかなり具体性を持って検討されたものではないというふうに私は理解しています。話が変わってミャンマーについて、朝日新聞の五十嵐と申します。ミャンマーで2年前にですね、反政府デモを取材中に射殺された永井健司さんの遺品を写したとみられる写真がですね、報道されております。で、こういう写真が出るということは、遺品がまだ存在するという蓋然性がですね、高くなったということだと思えるんですけれども、これをもってですね、ミャンマー側に今度日米韓の際に首脳会談などもあると思うんですけれども、さらに強くですね、返還を求めるというご意向があるのかということと、あとはこの写真で、この写真をですね、取り寄せるなどしてですね、この信憑性というかを検証をしたり調査したりするお考えはあるのかというのをお聞かせください。長井カメラマンの問題は、私も日米韓の外相会談、バイの会談の折にかなり相手方に対して厳しく申し上げたわけですが、なかなか具体的な答えとしては返ってこないという状況でした。これから日米韓首脳会談もありますので、そういうところでも特にバイの会談ということが実現した場合に話題になる可能性はあります。ただここはあまり私としては断定的に言いたくないと言えば、バイの会談がそのものが流れてしまうリスクがありますから、申し訳ないけれども、ここは少し柔らかい言い方にあえてさせていただきたいと思います。で、見つかった写真について、私が聞くところによると、あれは返された遺品の範囲のものであると。ですから、亡くなったとされるカメラと、あそこの写真に写っているカメラは製造元が違うと。一部は帰ってきているんですね、カメラも、ビデオカメラも。で、その帰ってきたビデオカメラの写真と思われるというふうに聞いております。もしその情報が確かでないという何か証拠があれば、さらに調べる必要があると思いますが、私のはそういうふうに聞いております。
テレビ東京の柳川です。現在東京地裁で継続中の沖縄返還をめぐる、密約問題の訴訟で、外務省として、吉野元局長の、証人尋問を、認める、許可を出したということなんですけれども、そちらの、許可を出した理由というのと、その証人尋問にあたって、吉野さんに、どのような、証言の姿勢を、求めているのか、期待するのかということをお聞かせ願えますか。どういう姿勢で行うかというのは、ある意味ではそれは吉野さんご自身の問題だと思います。外務省ができることは本来、守秘義務のかかるものについてそれを解除するということだろうと思いますので、裁判で現に争われ事実関係について、吉野さんの意見を聞きたいということでありますから、その範囲において、それはお述べくださいと、裁判に出ていただくことについて我々はそれをやめろというつもりはありませんというだけのことです。中身については我々がこうしろあしろという話ではないと思います。Jキャストニュースの亀松と申します。密約についてちょっとお伺いしたいんですが、調査命令されてから1ヶ月半が経とうとしておりますが、1ヶ月半も経ちますかね。もう少しです。はい。11月末めどにですね、調査報告を上げるようにというようなお話だったかと思うんですが、現時点でその中間報告のようなものは受けられているのでしょうか。もし受けられているとしたら、その内容はどのようなものでしょうか。必要に応じて報告は受けております。内容は、中間段階でお話しすることはありません。先だってインターネット生中継をさせていただいているニコニコ動画です。最初に質問用のマイクをご用意していただいて、記者の皆さんにも使っていただいて、視聴者の方へのご厚配感謝いたします。今日は視聴者から、事前に電子メールで募集させていただいた質問を、ニコニコ動画の方で代読させていただいて質問とさせていただきます。1問ね。はい、1問目。はい。大臣は、野党の時代の早くから、自らのサイト内で動画配信をされてきたということですが、ニュース報道という点においてテレビとネットの大きな違いは、どういったものだとお考えになられますか。私自身が配信をしてきたことは、私の主張がその多くの方に知っていただくために、非常に、私自身の何か他の媒体を通すと必ずしも私の本意と違う伝えられ方がすることはありますけれども、映像ですとそれがそのままということになりますから、非常にそういう意味で、ありがたい。政治家にとっては自分の考え方を世に広く発信するための、非常にいい手段だというふうに思っております。大臣自身はインターネットなどはどのような使い方をされたりとかいたしますか。自分のホームページ見るぐらいじゃないですか。わかりました。時間もありません。すいません。ありがとうございました。あと1人、2人、3人、3人で、4人、じゃあ4人ね。はい。読売新聞の川崎です。また話が変わりまして、開会式での天皇陛下のお言葉の話ですが、結局開会式ではですね、今回もおそらく大臣が毎回繰り返しで申し訳ないというような内容の、開会式の挨拶になってしまったのではないかと思われるんですが、岡田大臣のですね、発言に対してですね、与野党からかなり反応があったということと、あと鳩山総理もですね、タイ訪問中に記者団に対しまして、岡田大臣のコメントは適切ではなかったというそういうことも言われているんですが、それに関して大臣のお考えと、あと今後ですね、今後も引き続き大臣としてはこれは改善をやはり求められていくのかどうか、その姿勢についてお伺いいたします。まずいろいろ誤解があると思います。私が、陛下に対して何か物申したように
誤解をされている方が結構たくさんいらっしゃるんですね。でもちろんそういうことではなくて、まあ、お言葉というのは、まあ、これは国事行為ではありませんが、それに準ずる、まあ、公的行為として、本来、内閣官房で、案を作り、そして閣議で、それを承認すると、まあ、こういう性格のものであります。もちろんその間、宮内庁には当然協議をしているというふうに思います。まあ、そういう事実関係の中で、まあ、私はその原案作りを内閣官房がやり、閣議で了承するわけですが、我々閣僚ですから、非常に責任があるわけですけれども、まあ、同じ言葉が、ほぼ同じ言葉がずっと毎年繰り返されることについて、まあ、私は陛下に対して申し訳ないという気持ちは非常にあります。もちろんそれが陛下のご意思であれば構わないわけですけれども、まあ、もちろんその政治的な匂いがしてはいけないと、国事行為に準ずる行為ですからという大きな制約があることは十分分かった上で、まあ、それにしてもですね、まあ、もう少し、まあ、毎回毎回とは言わずともですね、違う表現というものが少なくとも案として、そういう案が検討されてもいいのではないかと、内閣官房で案を作るときにですね、というふうに、申し上げたわけであります。まあ、以上ですね。はい、この件は。今の件について、その総理から、まあ、適切でなかったというようなそのコメントが記者団に対してあったんですが、まあ、この件に関してはその総理と大臣の間で、まあ、お話になられたのか、あるいは何らかの、総理から、言葉があったかどうかについていかがでしょう。まあ、ですから多くの誤解を招いたわけですから、まあ、そういう仕組みが十分こう共有のものになってませんので、まあ、まるで私が陛下のお言葉に異を唱えたように受け取られたと、まあ、そういうふうに誤解されたということに対して、まあ、それは私は総理にもご迷惑かけたというふうに思っておりますので、まあ、総理のコメントはそれは閣僚として、真摯に受け止めなければいけないというふうに思っています。今日ですね、日露の時間給協議が行われたんですけれども、これに今世紀始まっ、今世紀になって初めてのですね、時間給協議だということなんですが、まあ、平和条約等いろいろ課題があるわけなんですけれども、今後のその対ロシアについてはですね、まあ、今日の会議を踏まえた上で、どういうふうな展開を考えておられるのか。まあ、今日の会議で何が主たるテーマになったのかというのはまだ私は報告を聞いておりません。まあ、先般ニューヨークで行われた日露首脳会談で、まあ、様々な議論がなされました。まあ、そういう中で、まあ、おそらくお気になりたいのは北方四島の帰属の問題だと思いますけれども、これについては大臣レベルでも議論するというか、場合によってはそういうことになるというふうに思っておりますので、ロシア側がどういう反応をしたのかということはよく見極めたいと、つまり議論するに値するだけの、そういう議論が今日あったのかないのか、そもそも北方四島の帰属について今日テーマになったのかどうかということも含めて、まあ、これから確認したいと思います。すみません、読売新聞の石川ですけれども、今日北沢大臣が、鳩山総理とオバマ大統領が、会われる際にはどういうメッセージを鳩山総理が出すかについて、まあ、閣内で統一的な、方針を出した方がいいというようなことをおっしゃっているんですが、北沢大臣は今日、原案を容認するような発言をされていて、で一方、
岡田大臣はまだ現在納得できる検証ができていないということで検証されているわけですけれども、オバマ大統領の来日までほとんど、2週間くらいしかありませんが、それまでの期間に、検証を終えて統一的な閣内の方向性を出せるようにしたいというお考えでしょうか。まあ、この件は私自身に何度か申し上げてきたと思いますけれども、オバマ大統領訪日時に原案でいくとか、あるいは違う案でいくとか、そういう結論を出せるような状況ではないということは私はアメリカにも言ってきておりますし、現に沖縄の皆さんに対してどの案でいくにしろきちんと説明をしてある程度ご理解をいただく必要があるわけですから、それだけの時間的な余裕はないというふうに思います。オバマ大統領訪日時にどういうテーマで議論するかということは、これから議論していかなければなりませんが、ある程度概略は外務大臣として総理と少しお話を始めさせていただいております。北沢大臣のご発言はちょっと私もよく理解、十分にまだ理解してないところがあるんですけれども、そういうことが、つまり、普天間の話が議論になってその答えが出るというのはちょっと普通は考えにくいことだと思います。共同通信斉藤です。話は全く変わります。日韓の歴史認識問題です。今年はですね、初代総理伊藤博文暗殺されてですね、100年ということ で暗殺した側のですね、日本語読みにすれば安朝根、氏をですね改めてその称える、式典が韓国で開かれました。また北朝鮮もですね、北朝鮮メディアを通じて、北朝鮮の立場からですね、その旧日程への思いを新たにし、そしてその日本のですね、まだ歴史問題反省しない日本への、その抗議の意思を、その示すという趣旨の、談話も出ております。でそこで、現在外務大臣を務められる、岡田さんの立場からですね、改めてこの100年前の事件、歴史的にどういう意味があったのか、そして日本人としてここから何を学んで、何を考えればいいのか、お話をお伺いしたいと思います。ご質問にきちんと答えするのは難しいというふうに思います。私の感想を述べればいい話ではなくて、外務大臣としてお答えしろ、答えろということであれば、それはそう簡単に一言で片付けられる問題ではないというふうに思います。私最近、アフガニスタンとかインドネシアに行った期中で読んだ本に李朝崩壊でしたかね、かなり興味深く読まさせていただきました。やっぱり歴史を語るときに、それぞれ立場によって、物の見方は全く異なるわけで、今おっしゃった伊藤博文殺害についても日本で考えられている、あるいは多くの人が受け止めている、その見方と韓国や北朝鮮で、見られていることとは全く違うということです。どこが真実であったかということは私は歴史家ではありませんので、私自身が確信を持ってこうだということは避けたいというふうに思っています。では、時間になりましたのでこれで記者会を終わらせていただきます。はい。